ようこそ。どうも皆さんこんにちは、こんばんは、パパテラです。というわけで今回なんですけれども、10月の12日の時点でできるソロの車両複製や、こういった好きな車をコピーしてさらに100万ドルぴったりにする方法だったりとか、こういったちょっとね変わったことを案内していきたいと思います。売却価格100万ドルの理由と、好きな車両をいろんなカスタムで所有するというわけで、お金稼ぎだけではなく普通にねいろんなカスタムで所有したいよっていう場合のやり方となります。単純にお金稼ぎだけしたい人は説明欄を参考にしてください。ではまず、オートショップ必要となります。でオートショップは満車の状態にしておいてください。でさらに地下基地が必要となります。地下基地の中には機動作戦センターが必要となり、これは区画3を必ず個人車両保管庫にしてください。武器乗り物ワークショップはダメです。で複製したい、コピーしたい車両、例えば今回ねカリン車という車両をいろんなパターンで所有したい、しかもフォードアということでね用意するんですけれども、これを、他のガレージですね、例えば10台ガレージとかに所有、置いといてください。保管させておいてください。オートショップの中にはいらない車両、まあ何でもいいのでそこへ10台入れておいてください。満車の状態にします。複製したい車両は入れない状態です。で犠牲車両となるものは、例えばねカスタムナンバープレートがついてるとか、自分の好きなナンバープレートがついてるとかっていうものを使います。今回ねちょっと変わった感じで、1シレトロカスタムに好きなナンバーがついてるものを犠牲車両とします。コピーしたい車両がアリーナ車両以外だと、コピー後の売却価格カスタム代金の上限が100万ドルまでとなります。ではコスチュームですね、スキューバを、保存させます。まずスキューバ黒でも青でもいいので、これを例えば自分のコスチューム7番とかに保存させます。続けて今回の犠牲車両となるもの、まあ、これはね普通に売ったらコピーされた1シレトロカスタムで150万ドルぐらいになります。なんですけれどもナンバープレートがちょっと変わったのついてるのでお気に入りなものということで、これを犠牲車両としてやっていきます。犠牲車両が150万なら、複製した後普通に150万で売れるんじゃないのと思うと思うんですけれども、そうじゃないっていうところを見せていきます。犠牲車両を機動作戦センターの中に入れました。でこれを外に乗り出します。犠牲車両は破壊する必要があります。これね、コピーする手順なんですけれども、必ず破壊する手順が必要となりますので、まあ、ついでに自滅もしてね手配度を消しちゃいます。で破壊し終えたら次に、コピーしたい車両ですね。普通にお金稼ぎ目的ではなく、単純にこの車が好きでいろんなカスタムを作りたいよっていう場合、さらに自分の好きなナンバープレートを写すよ、しかも売ろうとすると100万ドルぴったりになるよっていうところが、まあ、今回のね動画の内容となります。ではね整備士で、カリン車を、要請します。これ現時点でちょっとバグっていて、大型アップデート以降カリン車は防弾仕様みたいになっちゃってますね。カリン車走行のデータが乗っかっちゃってる状態になります。でボディペイントは10種類ぐらいね増えたかなと思います。ではねスタイルで、このスキューバのねコスチューム7番に保存させてるんですけど、これをね丸々と押しながらこの、プールの中に入っていきます。他のところの水でも大丈夫です。で丸々と押して、コスチュームの番号が灰色で押せなくなったら、今度は CO セキュールサーブに登録で、 CO のスタイルから管理で、次に今はなしの状態なんですけど、このまま陸に上がる。でボンベを落としたら右十字キー左十字キーと切り替えると、ボンベが無限に落とせる状態を作ります。続けて複製したい車両、オートショップ満車の状態です。この中にはこの車は入っていない状態ですね。でここに突っ込む。でオートショップの文字を出したら×を押して一気に下がる。で続けてこのまま機動作戦センターの後ろに行き、画面が暗くなったら PS ボタンを押して10秒間待機です。これオートショップのところで、満車のね画面を出してバズを押して、でこのね機動作戦センターの後ろで暗い画面にならないっていうパターンの人結構いると思うんですけど、まあ、3回やったらねできるとか5回やったらできるとかっていうのもありますので、分かんない人はね説明欄をねよく参考にやってください。基本は複製の手順と全く同じです。今回、コピーを、ね、したい車両が
2ドアではなく4ドア、4つのドアの場合ですね。こうなるとワープしてね乗ることがまたちょっと条件違ってきますので、まず左のドア開けっぱなし、右のドア開けっぱなしで、このようにボンベを CO のスタイルでありとかなしとかにこういうね切り替えてですね塞ぎます。で4つのドアがある場合はですね、このまま外に出るのところにカーソル合わせて三角を押すと、このように左後ろの扉とかをね自動的に開けたりします。要するにワープができない状態です。なのでワープができる状態を作るために、じゃあ3つ目のドアをね塞いだりしてください。これ CO のスタイルでまたボンベを落っことして塞いでいきます。でこの映像、この収録をした時はですね、ちょうど右側の後ろのドアはボンベ一つで塞がってる状態になりますので、このまま3つをね塞いだ状態でもこれワープできちゃいます。例えばこのようにワープできるかどうかを確認してください。これでもできなかったら右の後ろのねドアもね塞いでください。でワープできることを確認で、左上に文字が出た状態で三角と丸を同乗し、または三角若干早めの三角丸っていう感じで押してください。そうすると外に出た瞬間にナンバープレートが犠牲者のナンバーに移りますので、このままでは保存できていませんので、もう一度機動作戦センターの後ろに行き右十字キーをして保存させると。これでね保存完了となりました。イッシーレトロカスタムは犠牲車両としてもう消えて、この車両に化けたということになります。もともとあった、このねカリン車はちゃんと元のガレージにあります。ではこの車両、犠牲車両がイッシーレトロカスタムで売却価格は150万でした。その車両のカスタム代金150万が乗るんかなと思いきや、そうじゃなく、この車両はアリーナ車両以外の車両になりますので、上限が100万ドルとなります。もちろんイッシーレトロカスタムに本体代金が乗っていればさらに値段は上がったりするんですけども、基本的にカスタム代金の上限っていうのはアリーナ車両以外に移した場合はですね100万ドルまでとなります。まあこれがキリがいいっていうんでね、こういったものをね、まあたまに作る人もいるとは思うんですけれども、まあ、今回の動画の案内ではなぜ100万ドルになるのかっていうのはこういった理由があります。で正規購入のデラックスを犠牲車両にして、イッシーレトロカスタムをフルカスタムのね車両でコピーした場合は最大限の380万ドルになりますけれども、これわざわざ作る必要はありません。普通に、デラックスをね無料で購入したとかっていうんじゃない場合は、普通にねわざわざ買って、デラックスを犠牲車にして380万ドルを作るっていうのはマイナスになりますので注意してください。またコピーした車両が上がったり下がったり、380万ドルになったり180万ドルになったり2万ドルになったり0ドルになったりする理由っていうのも説明欄に詳しいものをね一応参考にしてください。まあ、今回はカリン車、現時点でまだ、防弾仕様でバグってます。これいつかはちゃんと普通のね窓ガラスに戻ると思うんですけれども、まあこれね現時点で、ね、結構、まあ便利な車両にはなってます。爆弾も投げられるし防弾車両だし、しかもアーマーも強化できると。でボディペイントもね10種類ぐらい増えて、結構奇抜なものもあり、ちょっとかっこいいものもあります。なので、まあ、今回は売却の目的ではなく、まあ、普段はね結構イッシーレトロカスタムとかエレジーレトロカスタムとかサルタン RS とかをコピーするっていうのがお金稼ぎマネーグリッチでは多いと思うんですけれども、そうじゃなく自分の好きな車、しかも4ドアの車両とかを単純にコピーして、で増やしていろんなカスタムをしたいよっていう人向けの案内となります。イッシーレトロカスタムやエレジーレトロカスタムを大量にコピーしている人は結構いるかもしれませんが、こういった感じで自分の好きな車をいろんなカスタムしたいからコピーしてるよっていう車種があったら、ぜひコメントで教えてください。というわけで最後までご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。